Kamusta? Maya です。Kamusta po kayong lahat? 今日のレッスンはとっても短くて簡単なレッスンです。今日はですね、リクエストレッスンある視聴者の質問に答えたいなと思ってます。その質問はこれです。アラムとキララは日本語で直すと両方とも知ってるという意味なんですけれども、違いは何ですかという質問です。答えはとても簡単ですよ。多分ご存知の方もいらっしゃるとは思うんですけれども、ご存知でない方のために今から説明させていただきたいなと思ってます。では始めます。まずはキララを説明させていただきます。キララは名詞としても使えるし、動詞としても使えます。意味は名詞だと知り合いです。いいですか？で、動詞だと人を知ってることです。はい、そうです。人を知ってることです。人にしか使えないものです。いいですか？私は3つの文章を作ったので一緒に読みましょう。はい、まず1番目はこちらです。Kilala ko si Maya。Kilala ko si Maya。Kilala ko si Maya です。こちらのキララは動詞ですね。意味は知ってるってことです。で、こは私です。キララコは私は知ってるっていう意味です。いいですか？キララコは私は知ってるっていう意味です。で、シマヤはもちろんマヤのことですね。キララコシマヤっていうのは日本語で言うと私はマヤを知っています。いいですか？私はマヤを知っている。マヤは人なのでキララを使いました。いいですか？はい、では2番目の文章に行きます。次は疑問形です。Kilala mo si Maya。Kilala mo si Maya。Kilala mo si Maya です。Kilala は知ってるってことですね。で、もはあなたです。Kilala mo はあなたは知ってるって意味です。いいですか？で、si Maya はマヤのことですね。Kilala mo si Maya は日本語で言うとあなたはマヤのこと、マヤを知ってますかっていう意味です。キララムシマヤ、キララムシマヤです。いいですか？はい。1番目と2番目はキララは動詞として使いました。3番目には名詞として使います。いいですか？では3番目の文章はこちらです。May kilala ka sa school。May kilala ka sa school。 May kilala ka sa school です。May は動詞のあるまたはいるという意味です。でもこちらの場合はkilalaは人に使うものなのでそのMayはいるという意味です。いいですか？いる、いますという意味です。で、kilalaは知り合いです。May kilalaは日本語で言うと知り合いがいるっていうことですね。はい。May kilalaかあなたは知り合いがいるってことですね。で、さ、スクールは学校でいいですか？May kilalaかさスクールは全部で日本語で言うとあなたは学校に知り合いがいますかっていうことです。いいですか？ May kilala ka sa school。 May kilala ka sa school。あなたは学校に知り合いがいますかということです。こちらのキララは名詞の知り合いという意味です。はい、次はアラムのことについて説明させていただきたいなと思ってます。アラムは人以外物やことや物事について知っていることです。いいですか？キララは人のみですね。人だけです。だけども、アラムは人以外のものです。いいですか？キララは人のみ、アラムは人以外です。いいですか？私はキララのようにアラムを使って3つの文章を作ったので一緒に読みましょう。アラムの文章は長いので頑張って読みましょう。いいですか？はい、1番目はAlam mo na Filipina si Maya。 Alam mo na Filipina si Maya。
です。アラムは知ってる、分かってるってことですよね。で、もはあなたです。アラムもは日本語で言うとあなたは知ってるってことです。いいですか？で、Filipina si Maya。フィリピナsi Mayaは、マヤはフィリピン人であること。マヤはフィリピン人であることです。で、その真ん中にあるなはリンガというものです。リンガというのは、2つの文章、2つのフレーズ、または2つの言葉をつなげるために使うものです。いいですか？2つあるんですよ。なんとなんです。でもこの場合は2つの文章なのでなんです。いいですか？でアランモはあなたは知ってるってことですよね。それは文章です。で、マヤはフィリピン人であること。フィリピナシマヤはそれも文章です。その2つの文章をつなげるためになというリンカーが必要です。いいですか？ 2 番目の例文はこちらです。Alam mo na bakasyon bukas? Alam mo na bakasyon bukas? Alam mo na bakasyon bukas? です。Alam mo はあなたは知ってる？あなたは分かってるっていう意味ですよね。で、なはリンカーです。いいですか？で、バカションブカスは明日は休みっていうことです。で、日本語で訳すと、あなたは知ってる？明日祝日であること。明日祝日であることをあなたは知ってますかっていう意味です。いいですか？はい、では3番目の例文に行きたいと思います。3番目にはアラムは名詞として使いました。一緒に読みましょう。May alam ka tungkol sa pagtitipon bukas? May alam ka tungkol sa pagtitipon bukas? May alam ka tungkol sa pagtitipon bukas? May はあるといるという意味ですよね。でもこの場合は物、ことなのであるっていう意味です。いいですか？で、アラムは分かっていること、または知っていることですね。で、かはあなたです。May alam ka は直訳するとあなたは分かっていること、知っていることありますかっていう意味ですよね。で、May alam ka tungkol sa pagtitipon bukas。tungkol sa というのは日本語で言うと何々についてっていう意味です。いいですか？ tungkol sa 何々は何々についてっていう意味です。いいですか？で、pagtitipon は集まりっていうことです。いいですか？pagtitipon は集まりのことです。で、bukas は明日ですね。いいですか？で、may alam ka tungkol sa pagtitipon bukas は日本語で言うとあなたは明日の集まりについて知っていること、分かっていることがありますかっていう意味です。いいですか？はい、では今回のレッスンはここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあればぜひ下のコメントのボックスに書いてくださいね。では、maraming salamat po. Paalam.